学習文法書を調べるだけだとそれ載ってなかったです。意外とその訳本とか見ると間違ってたり、ウィキペディアも誤訳してる。挑戦状、あー、なるほど。2回目の You shall never lose no blood, be never so sore wounded。ほでは始まりました、もてちゃん。さあ、今回はですね、北村先生においていただきまして、この英文解体新書についてちょっと深掘りしていくと思うんですけど、はい、どうなんですか、この本。まあ、ホームズを中心にしてるんですけど、はい、同時に一つの狙いとしては、少し古め、はい、まあ、その中世とかまで行っちゃうと、はい、まあ、一部中世語も出てるんですけど、はい、本当にもう本当一部で、それは、うん。そこまで行っちゃうと、ちょっともう文法も語彙、はい、も全部違うってなっちゃうんで、はい、まあ、近代って言われる、シェイクスピア以降の19、18、17世紀とか、そこら辺の英文に関与しそうな表現も結構出てきているっていう、まあ、ホームズとかにもそういうのはやっぱ当時の視点からちょっと古めの文章とか出てきたらそういう感じになるわけだし、やっぱり19世紀ぐらいの英文だと古い話し方をする人がキャラクター出てきたりするとそういうことになるんですけど、そういったものって例えば仮にプロの翻訳者であってもほとんど現代英語と一緒なんだけど、この構文だけはちょっと見たことがないとかいうことってあり得ると思うんですね。で、じゃあそれどうやって調べればっていう時に、現代の学習文法書を調べるだけだとそれ載ってなかったりするんですね。やっぱりその18世紀の英文にしか出てこないからとかいうことで、例えばそれが昭和初期とか中期ぐらいに出た文法書絶版になってるような本だと結構横に書いてあったりする。そうなんですね。だからそれを調べればまあ間違わないんだけど、最近の文法書だけで見てるとこれは誤読しちゃうかもみたいな、文法ってまあホームズとか、あのここで取り上げてるトゥエインとかウェルズとかには出てくるわけなんですよね。ところがそれをじゃあ調べようとしたら、神田に行ってそれこそそういう古本を買って読むとか、あれも専門家に聞くしかないみたいな感じになるので、まあ1の方が僕なんか全然翻訳とか初心者なんですけど、翻訳者の方にもすごい褒めていただいて読んでますみたいなことを言っていただいたので、まあもしそういう視点で読んでくださる方がいるんだったら、例えば今後も19世紀18世紀の古典的文学作品とか哲学書を訳さなきゃいけない人は当然いるわけですから、新訳として。そういう時にこれ読めば大体そこら辺の英語の文法を載ってるよみたいな感じに、全部ではないけれども結構ヒント載ってますよっていう本になってくれればいいのかなって、クロート受けっていうのはそういうレベルで考えたかなっていう感じですね。その具体的にあるんですか、その古い文法書。例えば井上義政っていう人の文法書であるとか、あとは、大塚隆信っていう、その江川太一郎さんの英文法解説の師匠だった人の文法書とかがあるんですけど、深夜英文法辞典みたいな、多分今もう絶版で、Amazon とか古本屋とかに行けばまあそこそこ出てると思うんですけど、高かったりとか、まあなかなか買えなかったりっていう時もありますね。買える時も、いや割と安価で買える時もありますけど、復刻版みたいに出る時もありますよね。はいはいはい、日本語の方が読めないみたいな。だからまあそういうのが全て良かったっていうふうには思わないんですけど、もちろん今から見るとちょっといい加減な技術とかもあるとは思うんですけど、ただ近代のところを調べる上ではそういった時代の文法書っていうのはやっぱり今の文法書には載ってないことも載ってるなっていう。そうですね、うん、それ僕も読んだ時に、The Way How って載ってました。それはまずい、それはまずい。だからまあ そういう意味では専門家だったらこれはおかしいとか言えるんだけど、じゃない人が使うとちょっとやっぱり間違えちゃったりとか誤解しちゃったりするんで、現代版のそういう紹介があってもいいのかなっていうことです。まあ文法書じゃないけれどもホームズとかそこら辺の時代の英文に出てくるものは取り上げたっていう。なるほど。具体的にあります？こいつは載ってないでしょう、普通のには。いっぱいある。いっぱいあるけど、何ですかね。例えば挑戦状みたいな、2回目のジョン・ロックとか読んでたらよく出てくるのに、出たジョン・ロック。意外に注目されてないのかっていうところで思ったのは、まあ、最後の方でホームズじゃないんですけど、トゥエインのところで、アーサー王宮廷のヤンキーっていうのは、昔そのアーサー王時代にアメリカ人がタイムスリップしてしまうっていう話なんで、そこの時代の文章とかの引用とかも結構出てくるんですね。要はアーサー王の死みたいなところから引っ張ってきているということで、これなんかはあれです。例えばこの You shall never lose no blood, be never so sore wounded。 Wow。 これを You だと考えると、まあ、要するに現代語で言うとここは Ever so になると思うんですね。あー、なるほど。あの Be と Ever so humble で、たとえどれほど貧しくてもつつましやかでもみたいなって、まあ現代でも言わないですけど、まあまあ一応文法書、現代文法書に載ってると思うんですけど、それがその、まあ、エスペルセンとか見ると、19世紀ぐらいまでは Never と Ever が競合してたみたいな、もっと
っと昔シェイクスピアとかだと普通にネバーばかり使ってるっていうようなやつなんだけど、そういうのとかって多分知らないと誤読しちゃうっていうことなんで、いやでも僕の場合はそのロックとかをたまたま読んでたからよく見るなっていう感じで、そんなに迷わなかったんですけど、意外とその訳本とか見ると間違ってたりっていうのは、やはりネバーで訳しちゃってる、そうそう、なんか否定みたいに取っちゃってるみたいなのはありましたね。なるほど、もう星5つついてますか。まあこれは最初4つにしてたんですけど、僕が見た限り正しく訳してる訳が1個ぐらいしかなかったんで、へえ、そうなんですね。まあやっぱそうですよね、誤読しちゃうとか、いやだからまあそういうのってその逆に誰が見ても難しいところと、その当時の文法をたまたま知ってればそんなに迷わないんだけど、なんだこれってなっちゃうのとっていう、で多分後者の方は知識ですぐに減らせるものなので、まあそういうのはちょっと取り上げたっていう感じですかね。なるほど、これはいいんじゃないですか、これは。だからそこまではでも多分学習者、それこそ受験生とか大学の普通の学習者には難しすぎるんで、そこら辺の時代を訳したりとか本当に読みたいっていう大学院生であるとか、専門家の人向けかなっていうふうに思いますけど、うんうん、もうこれサムネにボンと乗ってみんなまあでもあれは難しいと思います。でその大元の今の英文ってあのトゥエインの書いた英文じゃなくて、はい、トゥエインがその中世時代の英語を引用したものなので、大元の訳本があるんですけど、はいはいはい、多分それもちょっと語訳っぽいんで出てる文庫に出てるものは、で結果として、まあ、僕が先日見た時はウィキペディアも、はいはい、そのエクスカリバーの話のところなんで、はいはい、エクスパレカリバーの説明のところが多分語訳に基づいてるのか、あのウィキペディアも語訳してるっていう感じにはなってました。ドイツ語訳と英語の、まあ、現代語訳みたいなのを調べると、うん、両方ともその解釈はしてないので、うん、やっぱりだからその時代の英語の文法なんだなっていうを見落としてるとそういう感じになるかなっていう感じ。なるほど、それはやっぱ日本の翻訳書でそういうのがやっぱある。そうですね、このレベルになってくると当然自分の勘違いもあると思うんで、僕は大体そのこれはこっちだろうけど翻訳書見ると違う解釈してるなっていう時は一応ドイツ語訳は調べるようにしてます。なるほど、はい、すごい不思議な調べ、はい、ドイツ語訳を調べるとドイツ語訳とか、まあ、場合によってはそのもう簡単に見れる時はオランダ語訳とかもいて、で、まあ、もちろんそのオランダ語とかドイツ語とかそんなに分かんないんで、本当にもう横に英語並べていけばこれはこれだっていう風になって、多分この解釈だと正しいなっていうのとかいうのは、でもなんか大学時代もドイツ語すごいやったって、いやまあでももう日常的にはやっぱ英語みたいに使ってないんで、はい、本当にそのそういう特殊な環境で使う、まあ、だから今回は当時の英語19世紀18世紀の英語だとドイツ語に近い構造とかも結構出てくるので、うんうん、まあかなり入れましたねドイツ語自体は。なるほど、はい、だから多分その最後の作品をドイツ語一応こんだけ言及ドイツ語っていう作品があったわけで、作品にちゃんとドイツ語があって一応29ページから249ページまで結構こう言及5箇所以上で言及してるなるほど、これは僕たまたまなんですけど、はい、ドイツ語やっててよかったかなって思ったことで、ドイツ語自身は正直そんな全然ですけど、その文法基礎分かってるんで近代の英語を見た時に、あドイツ語と似たようなもんかなって分かる部分は結構ありましたね。あんまりその受験とか学習書ということじゃなくて、その上をっていうもっと、まあ、ホームズ読んでみたいとか19世紀の文章文学作品読んでみたいっていう人にやってもらえればいいかなっていうふうに思います。はい、ぜひ手に取ってですね、まあ立ち読みしてる時に漏らしちゃうかもしれないそんなにそこまで言うて前の本を読んでたら大丈夫だと思います。大丈夫だ、ね、同レベルだと思います。講師室でも予備校のむずいって言ってました、はい、英文解体新書の英文一つ目を読んでた時に講師室でも読んだっていう人、はい、まあ、僕 の, その一緒にできる動画見てくれて、はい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 、むずいって言ってました、はい、編集担当についてくれてる方がくださってる方がベテラン中のベテラン、はいはいはい、もう本当にこの業界ではもう一番のベテランぐらいなので、うん、その方と一緒だからできるっていうところはあるかもしれないですね、うん、当然やっぱそのレベルになってくると一人でやってると勘違いしちゃうとか間違えるっていうとか多く出ちゃうんで、それを見た時にいやこれは違うんじゃないかとかいうことを言ってもらえるとありがたい。何者なのって言われましたからあれだって何者なの単なるマニアです英文解釈のマニアぜひ、はい、見てみてください、はいはい、今回北村先生においでいただきましたありがとうございました、はい、ありがとうございました。